ていうか、俺が記憶喪失。あの、治るんですよね。そうですね。どれ。はい、ばー。ふう、全くわかりません。今の診察なんだったのよ。マー君。俺はマー君と言うんですね。そうよ、そう、マー君よ、マー君。マー君よ、マー君ですか。違うわよ、マサト。あんたはマサト。俺の名前はあんたはマサト、通称マー君よ、マー君ってことですね。んなわけあるか。まあまあ落ち着いてください。ワイズさん、マサト君は今混乱してるんです。混乱、ボケ倒してるの間違いでしょ。とっても不安よね。でも大丈夫よ、マー君。何も怖いことはないわ。あの。なに？なぜ、あなたは俺のことをそんなに。だって、私にとってマー君は、何よりも大事な人だもの。大事な人？は？は？これはかなり面白い、いえ大変なことになりそうですね。マー君無理しないで、あっちでみんなとゆっくりしていていいのよ。いえ、お手伝いさせてください。じっとしていると逆に落ち着かなくて。俺は誰なんだ、なんで何も思い出せないんだって不安になっちゃって。心配しなくていいのよ。記憶を失ったってマー君はマー君、私の大事なマー君よ。ママ子さんすごいな。ママ子さんにそう言ってもらえるだけですごく安心する。なんだか幸せそうですね。ママさんニコニコです。とりあえずママ子さんに任せてしばらく様子見ね。茹で上がったパスタ、ソースを混ぜちゃっていいですか？ええ。夢の一つが叶っちゃった。え？こうやってマー君と一緒にお台所に立ってお料理するのが夢だったの。そうなんですね。じゃあいっそママ子さんの夢全部叶えちゃいましょう。え？夢の一つって言いましたよね。他の夢はどんなものがあるんです？俺にできることなら何でもお手伝いしますよ。本当？はい。なぜこのゲームなのですか？昔よく一緒に遊んでいたんだけど、最近は誘ってもずっと断られてて。だからもう一度マー君とツイスターゲームするのが夢だったの。右手を赤。だった。結構難しいですね。負けないわよマー君。俺だって。左手を青、右足を緑、左足を黄色。あの、続いて右手を青。ごめんなさい。いえ、いいですよ。一緒に最後まで頑張りましょう。マー君。二人ともアウト。テクテクテク。マー君と一緒に。カニさん、カニさん、どこ行くの？ママ子さん、これはどんな。昔大雨で海に行けなかったことがあったんです。マー君すごくがっかりして、また今度カニさんを捕まえましょうねって、あの時の約束をいつか果たしたいとずっと思っていたんです。自分お手伝いします。
わかった、任せろ。マー君、捕まえたカニさんはこれに。よっしゃ、ほい。きゃ、あらあら。あ、ママ子さん。まあ、大変、カニさんが苦しそう。マー君、取ってあげて。俺が、早く。いや、でも、それはあの…あら、マー君、すみません。でもあのままじゃママ子さんのが見えちゃうと思って。嫌じゃないの？え、だってこんなにくっついて、いつもだったら嫌だなんて。そんな、ママ子さんの裸を他のやつに見られる方が嫌です。ママ子さんは俺が守ります。マー君がそんな風に言ってくれるなんて。よいしょよいしょ。うん、ちょっと、いくらなんでもあれはまずくない？そうですね、あの調子だとマサト君、このまま、このままずっとここにいたいですね。冒険はどうするんでしょうか？冒険って、ああそうだよ、俺はママ子さんと出会うための冒険をしてゴールしたんだよ。さてこれは困りましたね。マサト君に冒険をやめられると、お二人もいろいろと不都合があるでしょう。ママ子さんに任せとけば問題なしなんて思ってたけど、そうもいかないみたいですね。マサト、ほらほら早く一緒に遊びましょう。マサト君、うん、よし、まずは私たちのお色気作戦でママ子さんからマサトを引き離し、もう一度マサト君の後頭部を殴る。これぞ記憶を取り戻す手段の鉄板よ。でもこんなに迫ったらマサトのやつ本気で私のこと好きになっちゃうかも。まあそうなったらそうなったで、ちょっとくらい相手してあげてもいいけどね。いいんですよマサト君、私の魅力にメロメロになっても。さあさあさあ、あの、何？やめてください。わざと胸当ててますよね、そういう腹黒い女子本当無理なんで。あとこっちは痛いです。何なんです、板でも入れてるんですか？本当無理だなんて言い方ってありますよね。板ってせめて冗談っぽく言いなさいよ。マスター、こちらに MP 回復カクテルを。はい、板、自分にお任せください。あ、痛たた、これはもうなるようになってしまうのでしょうか。綺麗ね。今日はありがとうマー君。マー君のおかげでたくさん夢が叶っちゃったわ。すごく幸せだった。ちょっといいですか、ママ子さん。はい。俺こんな気持ちになったのは初めてです。あ、いえ、初めてっていうのはおかしいですよね、記憶喪失なのに。でも記憶じゃなく俺の心が叫んでいるんです。ママ子さんは俺の人生に必要不可欠なんだって。ママ子さんがいなければ俺はここに存在することもできないだろうって。マー君、好きだ。俺と一緒に幸せな家庭を築いてほしい。マー君、私も大好きよマー君。ママ子さん、この感じ昔も。
水着会ということで素敵な触手をご用意していたのですが、お知らせするのを忘れていました。ペペペラマー君。ママさん。はいはい、ありがとう。悪いイカさんね、マー君を離しなさい。昔から助けてもらってばっかだな。